いさです。これからパート5始めたいと思います。頑張ります。解体室行かなきゃいけないんだね。解体室行ってから、どうなるんだろう。またあのおじさんいるんかな。あー、怖い。長い。前回は、なんとか、誘いの鍵を開けましてね。ここまで来たけど、半分ぐらい来たのかな。どんぐらい来たんだろう、もう。よし。そうか、回復ないんよね。そんでもって持っているスペースもない。これであそこ使えるでしょ。持ってないんよね。もうこれ一撃食らったら死ぬんちゃう。ここよね、ここ。あ、ここが嫌だ。ここ開かないんだっけ。向こう側から。音がいちいち怖いねん。あー、怖い。よし、行くよ。手を出して。怖い。あー、バカ。バカ。落ち着いて。早く開けて。怖すぎ。あー、怖い。これなんだ。向こう側。僕の父親のはずだった。だがあの子はあいつを父親にすると言い出した。びっくり。ダメだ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 。奴をつけ出して存分に思い知らせてやる。そのためにはお前の力がいる。怖っ。鍵取られただよ。黒。
から出てった。あの保安官か。あ、びっくりした。あ、壁材。ここ出たら入れんちゃうの。怖い。え、うわ、持てない。一回戻らなきゃいけない。あ、マー君お疲れ様です。どうしよう、これ。降りれもしない。一回戻るしかないかな。ベルベットさんがいる。荷物持てないやないか。ここ通るのしんどいよね。いちいちこれなんの？ちょっと荷物置いてこなきゃ。マー君やってないの今。マー君もバイオハザードやってるんやね。ごめんなさい。ちょっとトイレ行ってきますね。
マーク仕事中？お疲れさん。あ、言ってたもんね。明日は仕事だってね。ご苦労様です。ネタバレしちゃうじゃん。見てたらダメだよ、みちお。これぐらい開けとけばいいかな。こっちの方が弱そうなのね。はは、そうだね、ワーク。あ、待って。これ何？回復薬、今日。ってことは、これを。なんないよね。よし、ここまで来たから一回セーブします。マークいつ休みなの？平日休み？よし、出発。ここはもうダッシュで。そうだよ。ショットガンパックもらった。こっから出てくる。通さして。あー、嘘！怖い。ああ、使ってもうた。嘘！休みだし。えぐい。お疲れ様、マー君。ここがさっきの場所で。いちいち怖いねん。インフルエンザね、多いよね。これ取ったらなんかあんのかな？怖いな、取んの。ほらー！ほら来た。怖い。もう逃げられないんだ。ちょっと無理。どうすんのこれ。チェーンソー無理？怖い。無理。どうすんのこれ。無理やって。怖いよ。どうすんの？荷物持てないよ。怖い。持てない。銃のところ減らして、銃を使い切んなきゃダメかな。あー！無理。無理。
なんかあったね、今。無理やってこれプロじゃないよ無理やってどうするのあれ。まずそこ行く前に下行ってみよう。いや、楽しい。楽しいおじさんだよね、思ってるのね。こっから何ここ。あ、こっから来たのね。なんかあったよね。あのおじさん来るもんね。なんかあんのかな。あ、そうなんだ。プロだともう一段階。へえ、そうなんや。R ニット三角。あ、あ、あ、あ。え、何つけてんの今。無理やんな。ここヘビさんだから。あそこ行かなあかんのか。69さんに買わせちゃえ。グロテスクプロの方いいんじゃない。やってほしいよね、一回はね。これといや、行きたくねえな。どうすんだこれ。荷物が。荷物が無理やんな。そうそう、あるはずなんだけどね。いやー、行きたくねえな。早く起きて、早く起きて。早く起きて。お前はもう逃げられないんだ。バカ一発。怖い。無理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 。取れないよ、取れないよ。あそこで破壊させる。怖い。どうすんのよ、これ。ぐるぐる回ってるだけやん、これ。どうすればいい、これ。怖い。武器か。チェーンソー取れない。チェーンソーで取れないのか。うわマジか。無理無理。無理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 。どうすんのこれ。持てないってあれじゃないんだよね。わい。あ、チェーンソー出してきた。嘘でしょ。
そうでしょ。どうするのこれ。無理やって。あかん。無理無理無理。効かへんやん。無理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 。勝たれへん勝たれへん。いやー無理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 。どうすんだあれ。なんとかしてあれ。あそこを削る。影んところをやったって後ろからやられるでしょ。なんかあんのかな。倒せる。とりあえず倒せんのかな。切り合いだね。やばいよこれ。これをこれさっきなかったよな。あるよね。ないよな。さっき持つとこだろ。こっからこれやったらあれだよな。あ、あさきさん、こんにちは。無理無理、使えないし。チェーンソー持ってなきゃ意味ない？そんなことないか。秀間がいい。そうだね。フェンス下に行って。じゃあ、倒せないんだよ。切り合いしてんだけど。切り合いしたのに負けたわ。深夜に配信、これ、そうなの？怖い？タワーの切り替えなんかできるんだね。あ、ゴジラさん、こんにちは。今度こっちで。あそこ開けてくんないと意味ないんだよな。そうだね。扉の缶抜きね。ちょっとやってみようか。しばらく逃げてないと意味ないからな。早く起きて。早く起きて。怖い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 。怖い。怖い。怖い。無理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 。いやー、早く開けてよ。死なないってどういうことよ。早く開けて、あそこ。パニックパニック。壊さないとダメなんだやっぱり。怖い。
いかついの。壊れないよ。怖すぎ。壊れんのこれ。ああ、怖い。ぶら下がってるやつね。怖い。壊れそうもないよこれ。あかん。負ける。ああ、いる。無理無理。いや、いっぱいだ。あかん。あー、怖い。ああ、嘘。無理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 。ああ、怖すぎるって。ああバカ。回復ないんよ、長州さん。無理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 。あ、倒してからじゃなく無理なんだ。突き刺さなきゃいけないのかな。無理よ、あれ。ひるませて攻撃して。もう無理だって、あれ怖すぎるよ。ないよね、あとね。いやー、喉乾くわ、ほんまに。あ、了解です、マー君。また後でねー。いや。あいつバカだ、ほんとに。マー君頑張ってねー。あー、怖い。3回目のチャレンジ。早く起きろ、私。早く起きて。もう逃げられないんだ。早く開けて。早く開けて。怖い。怖い。怖すぎるって。無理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 。ああバカ。無理無
サミ、あ、そういうこと？ある程度ダメージ食らわさなきゃいけない？怖い。無理無理無理。ああ無理無理無理。無理やって、バカ。あれ何も持ってないあの人。壊れたんや。嘘ある？どうだいかんだ。おい正気かよ。そうやこれでいい。バカバカバカ。今回全然ダメだ。無理無理無理。全然いかれへんかった。一回も攻撃できなかった。怖っ。回復薬あった？全然わかんなかった。どっかなんだね。あいつ。いや、あいつ強いっす。分かってんねんけどな。そうだね。長州さん。その通り。あー、怖い。あー、もうやだ。ここ。クリアできへんで。あ、こう起き上がれ。お前はもう逃げられないんだ。奥行きがあるとこ。怖い。怖い。怖い。待ってや。死にゲー。嘘。捕まったの？うわ怖い。まだ？あ、怖いな。どうだいかんだろ。おい正気かよ。ダメ？後ろじゃがないとダメ？無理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 
無理。怖い。ダメ、効かないよ。一個壊されちゃった。何回も切りつけないと。バカ。あ、いった。無理。勝てんのこれ。ダメ。お前はもう死ぬんだよ。バカ。LDR に長押しでね。ダメ。ここまで来たのに。ダメか。もうちょっとだった感じ。LDR の長押し攻撃ね。ダウンしたらね。いやー、マジか。でもちょっと分かってきた気がする。ちょっと強くなってる。ありがとう。頑張るよ。いやー、怖いなー。死にゲーや、ほんまに。クソ感覚だ。ねお前はもう逃げられないんだ。おお、なんだ。何をしても結果は同じだ。待って。嘘。怪我したようだが大丈夫か？
の中身を俺は見たいんだよ。わかるだろ？怖い。無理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 。早く。さっさと運んでいいさ。怖い。あー怖い。どうだいか。お前正気かよ。あかん。ブーブーしすぎやって。あかん。バカ。もう死ぬ。あーダメか。ちょっとひるんじゃったよもう。いやーこんな感じね。オッケー。あ、みつみさん久しぶり。こんにちは。えぐいよ。みつみさんやってないの？ここ語れへんねん。何回もやって。くそー。クソ親父。そこまでが大変やねんな。クソ親父。クソ親父。買う気なくなった？逃げられないんだ。おお。怪我したようだが大丈夫か？え？あかんかったん今。はよはよ。あかん。追っかけっこしてるだけや。
怖くて当たらへん。おお。やばいな。どうだいかすだ。おい正気か。嘘、当たってない。バカバカ。嘘こんな死にバージョンあんの？死んだ？死んだね。いやー首切られた系ね、これ。いやー怖すぎるって。やばい。あのおっさん強いよ。もうちょっとな感じやったよね。扉なんか柱壊してたからな。えぐいね。すごいいろいろパターンがあるんだね。もうちょっとだな。なんとか頑張らないと。先進まないぞ。早く立って。お前はもう逃げられないんだ。ちょっと。早くして。危ない。怖いよ。さっさと腹をくくあかんあかんあかん。今のはすまない。大丈夫か。まだまだ。当てたやろ今。嘘。ダメ？あかんの？何発撃てばいいの？まだ？あ、来た。これか。
ダメ？ダメ。怖い。やばい。グロいグロい。ダメ。嘘。やばいやばいやばい。嘘。うわ、全部いった。マジか。ひるませられねえ。ダメか。全部あれいなくなっちゃったね。ぶら下がってんの。ダメ、いかれへん。あれをずっとやってなきゃいけないんでしょ。くそー、強すぎるわあいつ。なんなんあいつ。えぐいってあの人。はい、持って。お前はもう逃げられないのか。早く変身して。変身じゃないや。早く開けて、あそこ。まだ？お前に殺されても俺は何とでも生き返ってやるぞ。まだ？あかん。嘘。そこも行っちゃうの？怪我したようだが大丈夫か。まだ？嘘。何が起きたの今。まだ？もうここでだけですぐに怪我しちゃうよ。どうだいかすだろ。おい正気かよ。おお。
あ、間違えた。最悪や。え、行かなかった。嘘。当たるんや。最悪がやね。ダメそれ。ああバカ。壊れちゃうやん。行かれへん行かれへん。危ない危ない。無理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 。お前はもう死ぬんだよ。無理やって。お前はもう死ぬんだよ。どうするのこれ。ちょっとダメか。これ真っ向勝負。ダメ。ダメか。そうだね。大振りした後のスキ狙うしかないね。もう一回やな。ちょっと一回トイレ行ってきますね。
戻りました。よし。頑張るよ。ありがとう、やぼちゃん。はーい。ただいまー。ここがもうほんま。ずっとやってるよ、これ。早く立って。お前はもう逃げられないんだ。いや、危ない。まだいたの見てなかったよ。嘘。バカ。そんなもの弾の無駄だ。そうだね。太陽変わってな。怖い音が。対応して。怪我したようだが大丈夫か。まだよしよし。どうだいかさ。おい正気かよ。うわ。あれあ、持ってないのまだ。待ってよ。お前よくもやってくれたな。おお。ダメか。嘘やん。許さんぞ。ダメ。どうしたんだ。
嘘ダメやんそれ。バカ。あかんか。ちくしょう。クソやつほんまに。弱ってやはよ。そう、完成のとこエンジン止まるというね。ほんまにそれ。ステロイドステロイドなんかあんの？ステロイドなんか持ってたっけ？お前はもう逃げられないんだ。びっくりした。うわっどうだいお前正気だよ。うわマジか。もうダメ。いい感じやったのに。取ってくればやけど。取ってくれば、あったんだ、どっかに。取ってないな。そっか、あったんだ。あそこまで変身させたら、もうそっち行くんだね。そうか。間違えた。お前はもう逃げられないんだ。ダメ。頭じゃけダメかな。玉切れや。どうだいかさん。お前正気だよ。そうだ坊や、これでいい。ダメ。あかん。嘘。
ダメ。ダメか。ダメ。うわ。ダメだ。うわ、ダメ。ダメなのそれ。いや、怖いよ。いった。なんていうのか、もう二度と起き上がるな。いけた、もしかして。やっとだ。ここなんもない。ありがとう、山ちゃん。やっといけた。もう大変。あとはこれ切れないの？光ったりしないよね。え、止まっちゃった。嘘。あ、丸ボタン普通に。怖いよ、あいつ生きてんちゃうの。怖い。怖いよ。あ、回復薬だ。ほんとだ、あったね。ありがとう。いやー、怖かったー。やばいね、これ。もう聞かないでもこれもう一回戻んのかなあ、そうだよね。向こう行き止まりやったから、もう一回だけ行ってみる？やっと行けた。ありがとう。あー、大変、ここ。ないもんね。ここヘビやもんね。うん、ヘビだ。
大変やったー。あ、ほんと？あ、生き返ってこない。もうなんもないかな。あれきつくない？あのおじさん。あの親父ほんま。え、おばあさん？怖っ。はあ、よかった。とりあえずセーブしよう。あ、待って。そうだね。こっからまた長くなりそうなんで、一回ここで配信止めたいと思います。いやー、怖かった。ご視聴ありがとうございます。山ちゃんありがとね。助かったよ。あ、これでキーピック済んでないのこれ。ありがとう、山ちゃん。ここだけ。おお、ハンドガン、ラッキー。結構あとあったよね。でもさ、これさ、2枚、まだ2枚目じゃない？あともう1枚あるんじゃないの？揃えるやつ。でもないよね。OK。もう一回。ではでは、ここら辺で、配信やめたいと思います。またやりますのでよろしくお願いいたします。では、お疲れ様でした。ありがとうございます。またねー。ありがとねー。お疲れ様でした。